おっと危ねえだろ。目つきが気に食わねえ。後悔する。邪魔だ。
おじさんでした。俺はいいと思う。勘弁してください。おお、会社の知り合い。ちょっとそこのお前、とりあえずてめえ殴るわ。なんだ、立花不動産のおかげで思いがけねえボーナスが入った。タクシーで行くか。それ取れねえだろ。あんたらに話聞かせてもらいたいんだが、今構わないか。お？ああ、別にいいけど。ああ、いや、ダメだ。何？そうだな、あんた。ずい。わかった。ただその前に、一つだけ聞かせてくれ。あんたらの中で、立花不動産と仕事をしたことが。なるほど。酒の。それぞれの好みに合った酒じゃねえと。それでよくねえ。いらっしゃいませ。ありがとうございました。いらっしゃいませ。いらっしゃいませ。ありがとうございました。
いらっしゃいませ。ありがとうございます。いらっしゃいませ。期待の新人入ったんですよ。どうですか？遊んでいきましょう。お客さんどうです？遊んでいきませんか？おお、ちょっと寄ってきません？ねえ、ちょっと呼んでって。遊んでいきませんか？いい女の子いますよ。ちょっと遊んでから帰りたいですよね。ああ、とりあえずてめえ殴るわ。
こう。いらっしゃいませ。お前、おお、今日は虫の居所が悪いんでな。目障りなくせ。いらっしゃいませ。ありがとうございました。ちょっとお前、何見てんだよてめえ。せい、うがうがバカな、こいつせいや、
化け物かよ。勘弁してください。ほら、飲んでいきましょう。どうですか？飲んでいきましょう。いらっしゃいませ。ありがとう。適当に合わせといてさ。やっぱり酒は。これで話をしやすくなったな。どうとも。酒の大丈夫なんだ。大丈夫大丈夫。ちょっと立花。言われた場所に一日中居座っているだけ。地上げの嫌がらせにさ、簡単なバイトだよ。さっきも一件終わって日当もらったとこでさ、明日からまた違う場所で居座り。さっきまでやってたのってハクアビルだろ。俺も見てきたから知ってる。なんだそれ。知ってんだったら他に何が聞きたいの？そのバイトってのは立花不動産の方から声をかけてくるのか？ああ、今のあんたみたいに俺らに近づいてきてね。そうだ、東上会のヤクザの方でも俺たちに同じバイト頼んでくることがあるよ。その連中も地上げ屋だ。今時はホームレスも使いようなんだね。俺たちは立花さんとこだろうがヤクザだろうが金さえもらえりゃどっちでも構わねえけどさ。なるほどな。もう一つ聞かせてくれ。立花不動産の連中がよくいる場所ってのはあるか？ああ、それならチャンピオン街だね。よく出入りしてんの見かけるよ。あの辺りは今地上げのメッカだ。なんせ小さな飲み屋ばっかだから、そこの連中を追い出して一手にまとめ上げれば高く土地が売れるんだろうよ。立花不動産がチャンピオン街を地上げしているってことか？多分ね。ただあそこは立花不動産だけじゃなくて東上会の連中も狙っているから、あんたみたいなヤクザが行ったらあそこの住人たちに煙たがられるよ。そうか、参考になったよ。ありがとう。またまた。
にゃんにゃんしようぜ。よろしく。